懐かしいものを見つけたんでね、ちょっとね汚いですけどね、これ20年前のヤマハフットボールクラブ書いてありますけど、ジュビロの思い出の品なんですけどね、じゃーん、これカルビーの J リーグチップスですね。おー懐かしい、吉田ヒロですね。この人すごく爽やかイケメンでね、ギャルに人気がありましたけど、藤田俊也が来てなかなかジュビロでは活躍できませんでしたね。次は米澤武史、この人もロングスローがねすごく印象的でしたけど、ハウスとねセンターバックでコンビ組んでましたね。そしてお次は小俣さん、小俣さん元気してるんですかね、新潟の人ですけどね、Jリーグ昇格にはすごく貢献してくれましたね。おお、そして古賀拓磨、この人の左サイドバックサイドを駆け上がる姿ってすごく印象的でしたね。やっぱりジュビロの左サイドは古賀拓磨、そんな感じがします。